教室の温度気にする元駅員の先生。はい、おはようございます。じゃあ今日はですね、恒例の小テスト。なんか寒くないこの教室。えらい寒くないか。え、何度になってる。何度。うん、20は下げすぎでしょ。下げすぎだよ。一応28になってるからね。うん、決められてるのは下げすぎ。うん、ちょっとね、寒い人ね、いるよ。寒い人結構いるから。暑い人もいるけど、お前は太ってるだけだろお前。ちょっとね、冷えすぎも良くないから、ちょっと温度上げるか、うん、窓開けるか、窓開けようか、うん、じゃあ窓開けて、冷房一回消しちゃおう、うん、消しちゃって窓開けよう、うん、弱冷房の方がいいからね、弱冷房車両っていうね、車両もあってね、あんまり冷えすぎてても体に良くないから、本当に良くないから、うん、ちょっと一旦換気しましょう、はい。で、その後、小説を始めましょう。テスト中に問題の訂正に来る元駅員の先生。失礼します。みんな失礼します。少しだけ時間ください。問題用紙の最後の問題ね、問い4番のところなんだけど、選択肢の中から2つ選びなさいって書いてありますけど、これは何個でも選んでいいので、うん、何個でも OK です。うん。そこのとこ間違いないようにお願いいたします。はい、それでは終点まで諦めずにしっかりと皆さん走り切ってくださいね。あ、時間には気をつけてな、うん、時間しっかり見ろよ、うん、時刻よしでお願いします。それでは失礼しました。頑張ります。